こんにちは、ドクター熱血です。さあ今日は機械ソサエティガチャマジック&スチームより司法院よりいち出番じゃな出番ですよりいちさん。必要な意思とかも確認したくてここからです。ちょっと待ってね、ここ受け取らせてください。で、はい、じゃあまずは覚醒から。どうしようかな、どうしようかな。ちょっとお待ちください。はい、強化のところからですね。ここじゃない、一括強化。あ、そうか、季節ものだからキャラクターいらないですね。ふい、先にこちらの、潜在能力解放なんですけれども、レベル1であればレアツからですね、レベル2会心、レベル3攻撃ってやると一番レアツ特化としては攻撃力が上がります。防御体力はどちらでも構わないです。特別抽選は、レアツ会心攻撃の順番でおすすめですというところですかね。それじゃあレベル200まで持っていきましょう。こちらがレベル200まで強化した機械ソサエティヨルイさん。所属は死神、キラーはホローキラー。必殺技、これは昇降ストライクですかね。魔法と蒸気の力を込めた尻尾で叩きつけ、当たった敵全員絶大ダメージを与え火傷にする。ソウル属性は強行イクルタイム 12% 短縮。さて、楽しい時間の始まりじゃ。司法院より一、蒸気と魔法の国機械ソサエティで暗躍する謎の人物。ある目的を持って動いているようだが、その正体も目的も知る者はいない。はい、強行型ですね。パッシブスキルに、毒短縮に、フォロー回避無効。今週そういえばないね。はい、海岸の間で、20、20、40、クールタイム 12%、 強攻撃範囲アップ、ヒット数アップ、強攻技延長、敵ガード無効。敵ガード無効がいいよね。まあでもやけどがねーっていうところですかね。ここも説明済みですが、レベル1ならレアツで、レベル2に会心攻撃で、防御体力はお好きなようにで、特別抽選はレアツ会心攻撃の順番でおすすめですと。どうですかね。今後ね、このパッシブスキルの毒短縮とかも、グループバトルで役に立つかもしれないですね。リンクは、僕、継承してないんであれなんですけど、クールタイム短縮ですね。ラブ白夜とかつけておこう。はい。アクセサリーは、一つ、先進体、競争剤、
一つは副干渉で、ガチャ弦のアクセを大丈夫ならばゼタボルタンがおすすめですかね。ゼタボルタンをつけることによって、潜伏無効ガード無効っていう、もう通常ストーリーで使うにはこれ以上打ってつけのキャラはいないということが形になりますと。出番じゃな。尻尾すげえな。髪型も面白くなってんな。さて、楽しい時間の始まりじゃ。設定資料が早く見たいですね。さあ、じゃあどんな感じかいってみましょう。しまった、味方を連れてきてしまった。範囲はそんなに広いように見えないですね、エフェクト的には。強1前方ですね。少々お待ちを。強1は横1200、長さ1200、長いですね。で横も広いですね。ビームタイプで、強2、幅ってか、前方960、範囲960で、強3、画面全体1200というところですね。バフは攻撃防御回心 33% アップですね。とかヨルイさんは、緊急回避プラス1って書いてあるんですけど、4連瞬間ができます。じゃ必殺いきましょうか。闇の中じゃろうと関係ない、狙った獲物を逃しはせんぞ。最後はさ、ちょっとデスガロンっぽく見えんのは俺だけ。非常にね、使いやすいですね。闇の中じゃろうと関係ない、狙った獲物を逃しはせんぞ。楽な仕事じゃったな。おい、出番じゃな。持ってる人はね、ここを、サー道具とかに変えてもいいのかもしれないですけどね。まあ、とりあえずこれがおすすめかな。総合評価的には、まあ、ぶっ壊れではなく無難に強いというところですかね。力フォローキラーは確か結構層が厚いと思うんだよな。うん、そんなことはなかった。まあ、イチゴがぶっ飛んでるっていうだけで、
近接型っていう意味では、まあ、イチゴは別格、殿堂入りとして近接型困るね。ネム、グリム、グリムが、毒、毎回ね俺間違えるんだけどこれ弱体かなと思ったら毒なんですよね。でクールタイム 14% 短縮で、グリムに比べたら全然使いやすいですね。でネムは状態異常がなく復活持ちっていうところで、そうか、力フォローキラーの近接型であれば、まあまあ未だ室ヶ谷をしてもいいかなとか思っちゃうレベルですけどね。やっぱりね、敵ガード向こうは偉大ですね。まあ強二が重いってことも考えると、例えば海岸レベル上がってる室ヶ谷くんと比較すると、あの室ヶ谷でよくねってなる人は多いと思います。近接距離キャラだと結構困るね。リルカはもうだって継承専用で、強いかって言われたら別に、まあ、弱体持ちだからまだいいねっていうぐらいで、で、近接弱体持ちが1号ぐらいで、他別にで、遠距離だったら未だに俺アイゼン押すし、するところかな。いや、そう熱いとか言ったけど、いや、ただイチゴが強かったっていうだけだった。うん。って感じですかね。力赤攻撃っていうところで見れば、ユリさんはかなりいいと思います。人によっては室外よりいいっていう人もいるかもしれないし、逆に室外の方がいいっていう人もいるかもしれない。まあ、強二が重いっていうことを考えるとなーっていうところかな。うん、範囲は広いですね。強1、強2、強3、どれも範囲が広くて、すごい使いやすい。まあ、その、フラットな目線で見れば、室外とヨリチさん、どっちがいいかって言ったら、俺はヨリチさんを押すかな。敵ガード向こうがでかい。室外は氷結っていうところはね、非常にいいですけどね。いや、まあ正直いろいろ意見が出るところではあるって思うぐらいに、室外がね、未だに強いんですよ。イチゴが別格で、力フォローキラーは、ヨリチさんのメリットは、いい点は、敵ガード向こう、ダメな点は強二が重い。どうかな。ハロウィングリムはね、正直あんまりなんですよね。ネムどうかな。まあ、状態異常ついてなくて20、20、40なんで、それだったら状態異常ついてて20、20、40のこちらでしょうというような形になるね。だったらもうこっちはそんな何もついてないけどね。どうなんかな、ダメージパッと見た時にはやっぱ見劣りしちゃうんかな。20、20、40がないとあかんのかな。ちょっと。試せないんだわ。同じ状態でって思ったんだけど、室谷くん、うん、555、あ、全部多いんだけど、すげえ中途半端だな。っていうので、ちょっと単純な比較ができなくて申し訳ない。まあ、ヨリチさん好きな人はヨリチさん使えばいいし、室谷くん好きな人は室谷くん使えばいいし。っていうとこじゃないですかね。フラットの目線で見れば、まあ夜1かなというとこですかね。
はい、出番じゃな。さて楽しい時間の始まりじゃ。まあ力フォローキラーでは2番手争いに入るぐらいの強いキャラだと思います。今回はここまでです。以上ドクター熱血です。もうダメ疲れてんの。以上ドクター熱血でした。お疲れ様でした。